皆さん楽しくジムってますか？元ビトラムカーナです。ダンロップ月間オートバイカップジムカーナ2021年シリーズ第2戦 A クラス第2ヒートを見ていきましょう。ゼッケン24番 GSX-R750 の木村選手、元ジムカーナ専門店パワーバンド木村の木村社長ですね。2人の可愛いお孫さんのおじいちゃんはこの道30年超えの大ベテラン。さて木村選手の GSX ですが、フロントが重たいのか切り返しにとても苦労しているように見えましたね。1分34秒649。ゼッケン22番 ZX-10R の荒木選手は連続回転セクションを丁寧に回っていきます。いい意味でメリハリの少ない滑らかなライディングで着実にタイムを削る走りですね。一昔前のビッグマシン乗りといえば豪快な加速や進入時のフルブレーキングなどとにかく迫力がありましたが、時代はスムースライディングになってきましたね。永久だけ雨が降ってしまった開幕戦第1ヒートでクラストップタイムをマークしたゼッケン32番榎木選手は CBR1000RR ですね。上背があるのでリッターマシンに乗っていても前後輪への荷重コントロールが自由自在といった感じですね。左の回転時にステップから足が浮いています。こうやって拡充してやることで微妙なバンク角をコントロールしていくんでしょうね。ゼッケン18番 GSX-R 戦の関選手、ターンの出口でぐぐっとバンク角が増えてから立ち上がっていくのが分かります。やはり大きなマシン、ブレーキングでフロント周りに少々無理がかかっているんでしょうか。直パイの後半も少々重たい感じになってしまってますね。しかしその後は勢いある加速と深いバンクで力強く走らせます。ゼッケン26番清野選手は NSR やモタード勢を相手に今となっては不利だったとしか言えない CBR600RR で A 級昇格まで戦いました。幻の2020年シリーズに GSX-R750 へと乗り換えました。車格はほぼ同じ車両なだけに乗り換えも短期でうまくいっているようですから今後上位へ食い込んでくるでしょう。おっと最後開けすぎて滑りました。ないでもない。こちらはゼッケン20番大滝選手ですが、元ジムカーナでは唯一と言ってもいい790デュークです。 799cc という排気量で100馬力以上出すエンジンを積んでいる割には 174kg と軽い車体を武器にまさに振り回すようにマシンを操ります。スラロームでの動きが速いですよね。立ち上がりも危なげなく力強い加速でタイムを詰めていきます。ゼッケン10番 GSX-R 戦の辻江選手がスタートしましたが、おっと今ちょっとオーバーラン気味でしたね。辻江選手はターンの進入からすごくマシンが寝ています。そしてフロントタイヤが切れ込んだタイミングでマシンがぐっと起き上がってきてそのまま加速体制に入っていくように見えます。直パイでも早めにマシンをバンクさせて軽快に切り返して走り抜けます。なんだか今日はターンの立ち上がりでフロントが曲がりきっていないように見えますね。その分脱出加速が若干遅れ気味に見えますね。ゼッケン11番矢島選手のマシンは GPMR250X です。 125cc のように小ぶりでホイールベースの短いスペシャルマシンですね。矢島選手の豪快に寝かし込むライディングでさらに小さな半径でくるくるっとよく回ります。終盤の連続強道路のオーバルコースもコンパクトなラインで駆け抜けました。スタート地点にはゼッケン8番 NSR250R のガー選手、フロントを浮かしながらのスタートですがその着地も滑らか、焦る様子は一切ありません。序盤のテクニカルなセクションも落ち着いた走りで綺麗なラインをなぞって走ります。ここのアプローチ大きく振ってからの直線的な立ち上がりで直パイにうまく進入してここの折り返しも綺麗に決めるとても滑らかなライディング。連続オーバルに入ってからは一気にペースを上げていきます。
中盤の回転セクション、回転と回転のつなぎでもずっとフルバンクで走り続けます。フリーターンでは失速させながらさらにバンクをつけてクイックに曲がって1分28秒436をマークして6位に入りました。5位にはゼッケン27番 YZ250X の角谷選手が入りました。第1ヒートから比べるとさらに体をイン側に入れてバンクを深くして走っています。ほぼハングオン状態でモタードモデルを走らせています。回転では低速トルクの薄いツーストエンジンですが、スロットルを小刻みに開けてコントロールして回していきます。全体的に柔らかいセッティングの足でマシンもよく動いていますね。ここのフリーターンとか本当に小さく回りますね。元ミニバイク乗りらしく、しっかり体重をイン側に入れたターンでくるくるっとコースを駆け抜けます。角谷選手のタイムは28秒318でした。そして第1ヒートでは3位につけていたゼッケン7番 TZR250R の中島選手がスタート。コンパクトなラインでテクニカルセクションを走りますが、ここで少しラインが乱れてリカバリーに少し無理をしてしまって転倒です。しかしすぐにマシンを起こしたかと思ったら、そこからは何事もなかったかのように走り続けます。素晴らしいガッツですね。おかげで生タイムでは1本目からたったの4秒落ちのタイムでした。第1ヒート唯一の27秒台でトップタイムをマークしたゼッケン2番富永選手は最終出走でのタイムアタックでした。相変わらずの落ち着いてブレのない、速く走っているように見えないスムーズな走りを見せます。本当に流しているようにしか見えませんが、いつもこんな感じでびっくりするようなタイムを叩き出すのが富永選手流ですよね。この回転なんかもとてもゆっくり走っているように見えるんですが、実際測ってみると他の選手よりも一段速いんですよね。しかし今回はどこかでボタンの掛け違いがあったのか、2本目でまさかのタイムダウン。1本目のタイムが決勝タイムになってしまい、3位に順位を落としてしまいました。さあ、そして注目の忍者400作田選手です。シグナルと同時に勢いよく飛び出していきます。やはりこの忍者400相当パワーが出ていますね。2000年以降排ガス規制やら何やらですっかりパワーのなくなっていた 250cc、400cc の国内仕様モデルでしたが、ここ最近一気に性能もパワーも上がってきて、この忍者400は吊るしでも48馬力で、そのエンジンをリビルトしてさらにチューニングしているんですから、日本のオートバイが元気だった頃並みの数字になっているんではないでしょうか。これなら NSR とも渡り合いますね。そして作田選手のライディングテクニックでこの芸術的な回転を繰り返します。綺麗にフロントタイヤに乗ってくるくると型にはまったように同じサイズ同じ角度で回っていきます。2年間熟成を重ねたマシンの実力をやっとダンロップカップで発揮して、どこまで NSR 勢に食い込めたのか。作田選手のタイムは27秒369で富永選手にコンマ5秒差をつけて2位に入りました。そしてその作田選手の追撃を退け、このレースを制したのはディフェンディングチャンピオン NSR250R の池田選手。スタート直後のテクニカルな複合オーバルセクションもしっかり減速して丁寧にコンパクトなラインにマシンを乗せて走らせます。ここは焦りは禁物ですね。さあ、ここからペースを上げていきます。パイロンに近づいて脇の下を通しながらとにかく最短距離で攻めます。コースのサイズが広がってきたところで一気に速度を上げて、それなりに大きくラインを膨らませてきましたが、それでもターンの要所要所でパイロンに最接近していきますね。池田選手はこのパイロンとの距離感覚が抜群で、ペースを上げて走っていてもタイトなラインを外しません。選手の体力を一気にこそぎ取るかのように中盤に仕込まれたこの連続回転セクションでも
池田選手は疲れを見せずに安定した回転で走り続けます。しかし今回のコース、本当にくるくるとたくさん回されますね。フリーターンを抜けて、さらに強道路セクションでオーバルを3回描けます。そんな旋回角度7000度を超える今回のコースを1分27秒254のタイムで走り切り、A 級選手にとっての開幕戦とも言うべきこのレースを制しました。やっぱりね、普段ちょっと別の練習会の方にお邪魔したり、して、いろいろと今まで身についてなかったものがなんかちょっと身についたのかなっていうのは少し今この結果を聞いてちょっと思いました。ただ今回ちょっとね、このブレーキをちょっと新しくしたんですよ。でそれにちょっと1走目はちょっと対応しきれないところがあって、でちょっとタイムがあんまり伸びなかったんですけど、2走目はちょっとうまく調整して自分の一番いいブレーキングのフィーリングに合わせていけたのが良かったのかなというふうに今ちょっと思ってます。はい、とりあえず NSR がいつも不利って言われるね、この暑い大会でそうなんですよ。はい、結果残せて、であと1回ぐらい真夏があると思うんですけど、その後涼しくなってきて、NSR がどんどん良くなってきて、どうですか、あと4、5戦残ってますけど。そうですね、まだ調整しきれてないところもあるんで、その辺がうまくもうちょっとバチッと決まると、もう一伸びするのかなっていうのは、ちょっと自分の中ではあります。感触として悪くなかったんで、何が言えなかったのかちょっとまだ分かってないんで、何が言えなかったのかな、ちょっと余裕も、1ヒート目失敗してタイムでしたんで、ちょっと余裕持って走りすぎたかなってのはあるんだけど、ちょっと余裕持ちすぎたかな。だいぶ落ちたんですよね。だいぶ落ちてるんで、乗ってる感触としては割とうまくまとめたつもりだったんで、ちょっとビデオ見てどうしようかなって感じです。調子は悪くないんで、なんかちょっと心を入れ替えてやればいけるかなって。回転が多かったのとか関係回転は今日多いと思わないんで、どっちかというとやっぱり手抜いたわけじゃないんだけど、テンションちょっと控えめにしたんで、回転とかでちょっとペース落ちちゃったのかなって気はしますね。グリップも良かったし、乗ってる感触も悪くなかったんで、ちょっと謎な感じですね。タイム落ちるとは思わなかったんだよな。さすがに1ヒート目の失敗した分をちょこっと綺麗にいってるんで、1ヒート目で遅かったとしてもタイム上がるんだろうと思ってたら上がんなかったから、ちょっとよく見てみます。チャンピオンが1位だったんですけど、2位ということで、どうでしょう、手応えは。十分あります。100分の何秒っていう差なんで、ほぼタイム的にはトントンって見ていてもいいと思うんで、その時の勝負の流れで今回負けたなっていう感じです。十分満足してます。はい。どうですか、コース的にやっぱりマシン合ってました？今日はとにかくね、エンジンパワーが必要なコースだと思ったんですね。それでNSR のパワーもやっぱり伸びていくスピードが速いので、そこにどう今の現行モデルの、ツインの400で追いつくかっていうところも課題があったので、ぶっちゃけ騒音関係でバフル入れてたんですけど、実際うるさいから小素人は言われてないんですけど、個人的なあれでバッフル入れてたんですけど、2ヒート目はそれ外して、で走りました。これであとは1ヒート目結構抑えたんで、2ヒート目ちょっと攻め込んでたんですけど、そしたら予定通りというか、7秒前半まで持っていけたんで、それで走り、ミスはありましたけど、実際ミスあったけど、タイムで収まってよかったなと、6秒台まで入れたいなとはちょっと思ってましたけど、いい走りだったんじゃないですかね。はい。